かまいたちの夜トリプル三日月島事件の真相続きをやっていきます。では前回は、としおが春子の遺体を見つけまして、まだ春子が殺されたてだったんだよね。そこで部屋の中で振り返ったらやられちまったんだよな。で、コートを着た犯人にやられたんだよね。春子じゃなかったんだな。でもさ、お前はって感じのことってことはやっぱさ、犯人加山さんじゃないの？加山さん死んでなかったんじゃない？もうそれしか考えられないなと思いつつだ。つまりここでみんなの安否を確認せずに、あの前回はね、みんなのかなこちゃんとけいこちゃんと春子さんの、安否を確認しないまま次の行動に出てしまったんで、ここでちょっとこっからやっていい？ここで確か安否を確認する選択肢があったはず。あ、違うな、ここじゃないな、ちょっと待って、ここじゃない、もうちょっと前か、ちょっと待ってくださいね。どこだ、死体が流れてきて、どこだっけ、ロビーか、ん、階段、ロビー、注入すぎて死体が流れてきて、ロビーか、ロビーで、でも停電ってなっちゃってるな。あれ、どこだっけ、安否確認すんの。ここじゃないな、ここじゃないな、ちょっと待てよ、もっと前か、ここらへんか。あー、違うな、あれどこだ、ちょっとごめんなさい、あれどこだ、2階のロビー、扉の中はでしょ、1階ロビーまで行っちゃダメだから、待ってね、ここ、あ、ここらへんか、ここから、前回はここから始めたんだよね。で、ここら辺で、あ、ここだ、ここ。ここで動き回るのは危険と思ってじっとしちゃったんだけど、ここの段階で、かなこちゃんたちの様子を見に行ってみよう。これでなんか変わるんじゃない？俺は一応無事を確認しておこうと思い、かなこちゃんたちの様子を見に行くことにした。すぐに戻ってくると、トール君とマリちゃんに伝え、一人で西側の廊下に向かう。一人で行ったの？だ、一人になっちゃダメって、あんだけ言ってるのに、マザル子が。あんだけ言ってんのに、あんた、いつもそうやって一人になる、すぐ。ホラーゲーにおいて一人になったらいいことないからね。かなこちゃん、いるか？あ、でも初めて、この手前で行くのは初めてじゃないか。声をかけたが、少し待っても返事がない。俺とは話したくもない。ということか。空いてるのかな、この段階では。え？なんで？行かないのか。続いて、春子さんの部屋を訪ねるが、さっき別れたところだし、心配はいらないだろうと思い、その一つ奥の部屋へ向かう。恵子ちゃん、俺だ。みんなの様子を確認しに来た。ノックをして呼びかけてみる。返事は？ここの段階で返事ないの？しかしここもやはり答えが返ってこなかった。一人になるのは勝手だが、そのおかげで人にどれだけ世話を焼かせているのか分かっているのだろうか。黙ってないで返事してくれないか。一応心配してるんだし。俺は少しイライラしながら言った。それでもやはり返事はない。この段階でもう？開けるぞ。おう、開けよう。っていうか、開いてるんか。ノブを回そうとしたとき、廊下のさらに奥、物置部屋の方で小さい物音がした。途端、俺の胸の中に何やらもやもやとした不吉な予感が湧き立つ。もうこれは、ちょっと待って。ここで前回死んでたのって春子だよね、物置部屋で。で、物置部屋で何かをしていたってことだとしたら、春子と誰かが今そこの部屋にいる可能性あるのか。やっぱり加山さんか、だとしたら。
死んでなかった説あるからな。ちょっと俺は駆け寄って春子さんの部屋のドアを叩いた。失礼を承知でドアを開ける。あー、春子ん家は開いてる。もし部屋の中に彼女がいたときは謝れば済むことだ。いないのか。しかし鍵はかかっておらず中には誰もいなかった。春子さんが俺たちと別れてからまだほんの数分しか経っていない。おかしいよね、やっぱね。春子の行動おかしいよ。普通だったら真っ先に部屋に行くはずだもんね。なのに部屋に行かずに、だからこれ物置部屋で香山さんと落ち合ってこれからの殺人計画について打ち合わせをしてたっていうこともない？でもだとしたらなんで春子が殺されたかってこともあるよな。もうあなたやめましょう、こんなことって言って口論になった可能性もあるか。それで殺されてしまった香山さんにね。やっぱりこれ香山さんだろう、犯人は。すごい濃厚で、春子がやられたことによってすごい香山さん犯人説が濃厚になってきた。俺は春子さんが西側の廊下へ歩いていったのを誰か確かに見ているから、いるとしたらこの2階の西側のどこかのはずだ。そう遠くへは行っていない。でも春子と香山さん共謀説で春子を殺す、なんかしらあって2人の間にそれで殺されたっていう説もあるけど、かな子と恵子が前回もそうだけど、あの首を吊ってる感じだけど、あれマジでああいう寝相っていうパターンある？本当に死んでない、あの2人は。寝てた、まあ、あの状態だけども死んでない。あのロープは実は緩めになってて、なんか全然平気みたいな。で、2人が共謀して、この事件を起こしてる。でも動機が全くわからんな、だとしたら。まだ香山さんの動機はあるじゃん。夏美が、ほら、1年前に死んでるから。しかも殺されなくてもいいよかったのに死んでるじゃん、夏美の場合は。だから恨みがあってもいいけど、あのそれを止められなかったみんなにね。だけど、かの子と恵子の動機は全くないよね。一体どこへ？また物音したね。物置部屋だ。春子さんはそこにいる。ただの勘ではない。俺には犯人の手口がようやく分かってきた。三木本の時と同じことが今犠牲者を春子さんに変えて起こっているのだ。ああ、三木本ちゃんも食堂に呼び出されて殺されたってことだよね。でもそうとしか考えられないね、あんなとこにいるっていうのはね。俺は物置部屋に急いだ。なんで一人で行くかな。まだ二人とも元気じゃん、マリとトールは。二人も一緒に連れてくればいいのに、なんで一人で行くの？ほんと何回も言ってるでしょ、お母さん一人でダメだっつって言ってるじゃん、あんた。全く言うこと聞かない子だね。ドアは開かなかった。はあ。中から犯人が鍵をかけているのだ。俺は数歩下がってドアに蹴りを入れた。しかし予想以上に扉は頑丈のようで、何度蹴ってもびくともしない。マスターキーでもあれか。恵子ちゃんが持ってんのが。くそ。もうダメかと思いつつドアノブをガチャガチャと回してみる。すると、あ、なんで開いたのですか？なんで開けてくださったのですか？それはそれでちょっと待ってください。それはそれでちょっと待ってください。ちょっとさ、呼んでこようよ、マリとトール。鍵が壊れたのかと思ったが、そんな様子はない。犯人が開けたとしか思えない。俺はポケットからナイフを出し、十分に警戒しながら物置部屋に足を踏み入れた。中は真っ暗だった。ペンライトを取り出し、あたりを照らすとすぐにそれは見つかった。あ？なんか着てるね。俺が丘の上やロビーで目撃した男のコートだ。そのコートを着た何者かが床に横たわっている。俺はそいつの正体を確かめようとゆっくりと近づいていったけど、その近づいていったらその背後からやられるんじゃない？これ引っかかりましたな。おたくさん、わしが犯人やって言うんだろう。その時物陰からほらほらほら、うわわわ、とっさにナイフを振りかざすが間に合わず、俺の
額の真ん中に杭を打ち込まれたような重い衝撃が走った。うわダメか。まだ始めてすぐなんですけど。物陰からの一撃。じゃあもうダメじゃん。八方塞がりなんですけど。ちょっと待ってよ。八方塞がりなんだけど。ちょっと待って、一回もさ肝炎度に行ってないのまずくない？もう今3人目だよ。マジ？ちょっと待って、今だってさ、今こん真相編でしょ、全部真相編なんだよね。これどう、ちょっと待って、これどこが間違ってる、全然わからんのだけど。これ一生ダメか、これ他の人のやつってさいけないのかな。ちょっと待って、他の人の稽古やってないんだよな。稽古っていけるんこれ。あ、ちょっと待って、このさ加山さんってさ、加山さんって死なないことってあるの？あるんかな。ちょっと待って、稽古行くか。今もう積んじゃったもんな。稽古行こう。稽古の方で何があったのかちょっと伝えたい思い。なんか一人だけ違うぞ、始まりが。ちょっと一旦、ちょっともう年をちょっと分かんないわ。一旦稽古に行ってもいい？ちょっと稽古のショーにちょっと行きます。出ました。恋する乙女の話。恋する乙女の話来ましたよ、これ。ご無沙汰してます。お元気ですか？きっと今も全国を飛び回ってるんでしょうね。お忙しいとは思いますが、時間ができたらまた会ってもらえませんか？稽古。たったこれだけのメールを書くのに1時間近くもかかった。いつもならもっと長いメールだって1分ぐらいで書けてしまうのに。会いたい。会いたい。せめてもう一度だけでも会いたい。気持ちを抑えに抑え、何度も書き直してできたのがこの文面だった。これ以上はもう直せない。でも送信しようとボタンに手をかけたものの、どうしても押すことができなかった。ていうかマサルコのさ女役めっちゃ気持ちキモくない？めっちゃキモくない？なんか全然可愛くないよね。どうしよう。まあいいか、仕方ない、ごめんなさい。ほんと見てくれてる方にほんと一ちゃん先に謝ってきます。可愛い子ちょっとできないかもしれんけど、ちょっとケイコちゃんに謝った方がいいな。ケイコに謝った。ケイコごめんな、ちょっと可愛い声出せんのだわ。頑張ってみるけど。あの人がこんな私のことを愛してくれないのは分かりきったことだ。なのにいつまでも未練がましく思いを断ち切れないでいる自分が疎ましかった。送信する代わりにメールを削除すると携帯を放り出しベッドに寝転んだ。忘れるのよ、一日も早く。放り出した携帯が唐突になりだしたので私はびっくりして跳ね起きた。まさか、まさかあの人が。ねえ、私の部屋かわいいでしょ、クマを枕元に置いているのよ。はい、もしもし。あ、もしもし、ケイコちゃんか。わしや、カヤマや。お前犯人だろ絶対。もうカヤマ犯人説超濃厚だぞ。ったら死んじゃったのかな、本当に。あれ怪しいんだよな。カヤマさん、がっかりする反面少しほっとしてもいた。しかし加山さんに携帯の番号など教えただろうか。もうすぐあれから1年やな。はあ、実はな、三日月島であの事件の供養をみんなでしようと思ってるんや。恵子ちゃんも来てくれるやろ。もうやっぱ加山さん怪しいな。ね、そんなことない？これ皆さん知ってる方はダメですよ、答え言っちゃ。答え絶対言っちゃダメですよ、初見なんでね、マサルコは。言っちゃダメだけど、知ってる方は、マサルコまたバカだな、お前本当にバカだな、漢字もひらがなも読めんくせに本当にバカだなって思ってるのかもしれないな。悔しいけど、でも頑張るぞ、これ謎を解くぞ。真実、真相が全てわかんだからね、このトリプルで。え、
島で？あの島にまた行くんですか？そうや、みんなあそこに行ってその供養やろ。ん？親方もわしの金で修復したさかい、前より快適なはずや。でも、かなこちゃんも来てくれることになったしな。そうそう、知っとるやろうけど、あの子、三木本くんのところで働いとるんやな。なんか二人、ええ感じやったで。付き合ってんのか、あの二人は。おい、いいからいいから、そういうこと聞かんで。おい、加山のじじい、聞かんでいいから、そういうこと。ああ、思い出しちゃった。さあ、どうですかね。最近会ってないんで。あ、それすら知らなかったんかな、恵子ちゃんは。みきもちゃんとこで働いてることを知らなかったんか、のかな。思わず声に動揺が現れてしまったようだった。ん、かなこちゃん、かなこちゃんとどうかしたんか。いえ、別に。それでみきもちさんも行くんですか。もちろんや、トールくん、まりちゃんもやし、としおくんも来る。みどりちゃんはさすがに無理やけどな。みきもちさんが。私は一瞬ためらった後、返事をしていた。わかりました。私も伺います。そうか、来てくれるか。よかったよかった。これで夏美も浮かばれるやろ。ほんなら8月15日な。電話を切ってから自分自身の決断に驚いた。あの島へまた行くなんて正気の沙汰じゃない。しかもそこには三木本さんとかな子が仲良く来ているのだ。それを見ても私はニコニコと笑っていられるだろうか。でも絶好の機会であることは確かだ。行くしかない。やるっきゃない、ない。行って思いを伝えよう。きっしょ。稽古のまさる子がやる稽古の子、きっしょ。おー、来たね。携帯電話を切ると、え、あ、なんで急に加山さんしてん。え、携帯電話を切るとわしは修復の終わった館を見下ろした。本土にある電波塔からあの電波がかろうじてこの丘の上だと拾える。こんなに手をかけて修復する必要があったんかいの。隣にいた船長が声をかけてきた。夏美を1年前に死んだ人間を成仏させるためにはこうせなあかんかったんや。しかしな、そっとしておいた方がよかったんと違うのか。あの館はもともと呪われとるんじゃ。館が呪われとる？実はな、岸猿伊右衛門が自害する前、館に財宝を残したっちゅう言い伝えがあるんじゃ。長年の搾取で溜め込んだらしい莫大な財宝がどこかにあるはずじゃのに、未だに誰にも見つけられへん。ちょっと船長にごめんなさい、船長にもちょっと関西弁がかかってきちゃった。船長は別にね、関西の人じゃないからいいんだけど、ちょっと関西っぽくなっちゃった今。現にお宝を探しに行ったもんで、この島から帰ってきたもんは一人もおらん。それは伊右衛門があの館に呪いをかけたからともっぱらの噂じゃ。ふーん、お宝を見つけられへんかって恥ずかしなってこっそり帰っただけちゃうか。そんなのは徳川の埋蔵金とかと一緒でようある噂話やろ。まあほんまに財宝を見つけて雲隠れしたんかもしれんけどな。修復すんのに館中調べたけど、金目のもんなんか全然残ってなかったからな。どっちにしたってわしには関係のない話や。とは言うものの、館の呪いとやらには引っかかるものがあった。ひょっとすると夏美が夢で助けてくれちゅうてるのもその呪いと関係があるんちゃうか。わしは決してこの手の話を真に受ける方ではないが、自分の勘は信じられる。ここは念を入れといた方がええかもしれん。そういえば夏美のつてで知りようた祈祷師がおったな。河内かどっかに住んでて、名前は確か出た、え、ケマルーアヒコタ来ました。ケマルーアヒコタもこの後もしかして主人公になってくるか。ケマルーアがヒコタが、名前も見た目もうさんくさいが、
ね、占いは滅法当たるし、お祓いの方もかなりのもとと評判に聞く。わしが携帯電話に登録してあるはずのその祈祷師の番号を探し始めたとき、船長が言った。ところで料理はどうするんじゃ。料理？何のこっちゃ。いや、たくさんで泊まるつもりなら料理人もいるじゃろうと思うて。食事のことはすっかり忘れとった。小林くんが生きとったらうまい料理も作ってくれたことやろうが、残ったメンバーでは何一つ心もとない。そうや、あいつやったら。わしは携帯のメモリーをスクロールさせ、ある名前を探した。春子。わしはそこで発信ボタンを押した。よく躊躇なく押せるな、元嫁に。お前が別れてくれって言うたよ、嫁によ。春子も殺されるんやで。お前か、でもお前が殺すんか。何？しかも稽古じゃねえし、この稽古してんじゃねえし。なんでまた出てきたんだよ、お前が。お前犯人だろう、加山。そんな顔して。違うんか、違うのか。え、何？え、どういうこと？え、どういうことですか？え、なんで途中でこんなになったの？え、今のどういうこと？え、変えましてもう一回やれってこと？え、どういうこと？ちょっと待って、稽古だって、稽古でやってたじゃん、今。は？あ、着いたところから稽古？何も変わってないわ。え、なんで今一瞬加山さんの方に行ったの？まあ、いっか。まあ、いっか。細かいちっちゃいからは気にしない。はい、若ちこ、若ちこ。これ今流行ってるから。若ちこ、若ちこ。これ今すごい流行ってるから。皆さん、これ最先端のギャグだから。職場でぜひ使ってください。超人気者になるよ。若ちこ、若ちこ。はい、三日月館の様子は1年前と全然変わっていなかった。大きな門をくぐり、中庭の噴水を巡回して、玄関の前に立つと、去年かなこと2人でここに来た時のことが昨日のことのように思い出される。なんか音楽がな音楽がなんかいいね。ちょっとなんかほんわかしてていいね。お菓子いっぱい持ってきた？稽古でも去年と違って今年は私一人だ。あの頃はまだ仲のいい友達でいられた。やっぱ稽古だけなんか違うんだよな。ここに来ている目的がまず違うし、もう供養とか多分どうでもいいでしょ、多分稽古は。でもあんなことがあった今では悲しい。悲しい。ちょっと元気出していこう。もう来ちゃったんだったらもう楽しもうぜ。なんとかかの子からみきもちゃん取り返そうじゃん。もうこうなったら協力するよ、まさる子と見てる人たちみんな協力してくれるよ、きっと。私は一夜の過ちを思い返し唇を噛んだ。何一夜の過ちって。お前なんかしたん？過ちを犯したんか一夜。え、そんなことあった？友達を傷つけてしまったことは分かっている。でも好きになってしまったんだから仕方がないじゃない。恋する気持ちについてはかの子だって十分分かっているはずだ。何？恋する気持ちについてはって、そんなかなんか堅苦しい感じで言われても。あー、怖い怖い怖いお前怖いよ、その感じ。ごめんください、この感じ来たら怖いよ。ごめんください。玄関の鍵が開いていたので中に入って挨拶をした。ひんやりとした空気がおでこに伝う汗を冷やしてくれる、船着き場からここまでの道を歩いただけなのに足はガクガク、喉はカラカラ、全身ヘトヘトになっていた。もうボロボロじゃん。もうとにかく足はガクガクなんだったら座って、で喉はカラカラで水飲んで、全身ヘトヘトだから風呂入ろう。もう一旦座って水飲んで風呂入ろうじゃね。バスクリーンとか入れて、あ、気球の方がいい。気球、もうな夏でさ、お風呂に浸かるのなっていう人におすすめなんだけど、全然関係ない話だけど、気球のね、なんか夏バージョンみたいな気球あんだよ。あの気球の夏バージョンのやつなんかいいよ。出た後なんかね、汗もちゃんとかくんだけど、なんかね、出た後爽快感があって、なんかね、血行が良くなってね、肩こりとかなんかいいような気がする。肩こり？うん。まあ、
どうだろうな、人によるけども、なんかねいい気がする。なんごめんなさい、すげえ関係ない話しちゃった、これ怒らないで。絶対なんでゲームの関係ない話してんだよマサル君、お前そういうとこがお前のこと嫌いなんだよバーカって思ってたらごめんなさい、ほんとごめんなさい、無駄話しました。まずはゆっくり休憩したい、とりあえずお水をもらいたい、早速お菓子が食べたい。稽古は多分ね一番リラックスするのはね多分お菓子だと思う。お菓子食べよう、マサル君も大好き、お菓子ばっかり食ってるもんだって。早速お菓子が食べたい、お菓子うまいよね。ポケットに突っ込んであったスナック菓子の小袋を取り出し封を開ける。サクサクとした歯触りとともに口の中いっぱいに 甘辛い味が広がる。なんだろう、何食ってるかな、甘辛いスナック菓子、なんだ甘辛いスナック菓子って、こんなもんあるか。カラムーチョって別に甘くはないし、甘辛いキャラメルコーンはただ甘いし、何甘辛い味って、何その味、焼き鳥味、うなぎのかば焼き味みたいなこと、甘辛いってわからん、それはさすがにわからん。あっという間に一袋食べ終わって、お早いな。もう玄関の扉開けて、何玄関開けたら2分で一袋みたいな感じ、早くね、このペースでいったらもうすごい量食べるぞこいつ。さすがに一袋そのタイミングで食べるのは早すぎるでしょう。途端に喉が渇いてくる、そらそうだろうな、それ一袋塩辛い、あ、なんだっけ、甘辛いスナック菓子一袋バーって食ったらそりゃ乾くわな。どういう生活してんだよそれで。でもそのぐらいのぽっちゃり感だったらいいのか、よくそこで保ってるなっていうぐらいだよね。お菓子っていうのはそんなにいっぺん食べちゃダメなの、ちょっとつまむものなの。何か飲みたい、冷たいものを、どうせお前あれだろ、赤コーラだろどうせ、なんかお砂糖糖類ゼロとか絶対気にしないタイプだろう。私は記憶を呼び覚ましながら厨房へと向かった。ハンカチで汗を拭きながら1階の東側の廊下を歩いていると、扉にお札のようなものが貼られていた。これが加山さんが言ってた悪用ってやつなの。ほうほう。厨房の手前にある部屋にはお札と異なる手書きの貼り紙が貼られている。ほう。祈祷中、入室禁止、ノックも禁止。あ、今祈祷中なのね。はいはい。うわそんな感じ、祈祷。うわーとかいうやつなタイプの祈祷なの。そのドアの奥から聞き覚えのある声が地を這うように響いてきた。たまに調子が外れて声が裏返るのがおかしくてつい笑ってしまった。それ聞きたい、ちょっと加山の祈祷、加山の祈祷ちゃんとさフルバージョンでさちょっと見たいな。ちょっと恵子さん、誰かが慌てた様子で私を呼び止めた。あー、春子。にやつく顔を真顔に切り替えて振り向くと、見覚えのある女の人がこちらを向いている。このあの人バカだなーみたいな感じ、クズクズ笑ってたらまずいね。加山さんはこれはあれだからね、真剣だから。だからさ、加山さんが犯人だとしてのことを言うと、祈祷中に笑ってたわよって春子に、春子が加山さんにチクって、あいつマジでふざけんな、俺が真面目に祈祷してるやつ笑いやがってつって殺されたんじゃないの稽古。違うかな。あ、やっぱりお久しぶりね恵子さん。てれれれれ、何これ、春子さん憧れるの、春子さん私もこうやって年を取りたいわ、春子さん。加山さんの奥さん、いや元奥さんの春子さんだ。もともとシュプールで少し一緒にいただけで、あれからずいぶん時間も経っている。来るとも聞かされていなかったため、ここで会うとは思ってもいなかった。もうこれさ、恋してる人の背景じゃん。もうこれ男側がこういう感じになるのわかるけどさ、すごいな、春子に対するリスペクトがすごいな恵子の。
冬だったあの頃とは着ているものも全然違うのに、受ける印象は当時と全く変わっていない。贅肉のないほっそりとした体型に落ち着いた笑みを浮かべる整った面持ち。もう結構なおばさんのはずなのに、30手前と言っても通りそうだ。年齢だけなら私の方が若いけど、2人並べば、世の男どもは間違いなく彼女を選ぶに違いない。うらやましい。うらめしい。何この贅沢し。うらめしい。うらめしい。うらめしいはちょっと嫌な感情入ってるから、うらやましいにしとこう。うらやましい。大丈夫、お前お菓子やめたら大丈夫だよ。どうせあれだろ、あの飯食って、飯もちゃんと食ってんのにお菓子も食ってったろ。だって敬語はもうお菓子食いたいなら飯なんか食わないでいいんだよ。飯食っ、違う、お菓子食ったら飯食えなくなるし、飯食ったらお菓子食えなくなるじゃん普通は。私は春子さんの体に羨望の眼差しを向けた。引っ込むところは引っ込んで、出るべきところはちゃんと出てる。マジで？え、痩せてんのに出るところ出てるの最強じゃん。あー今ちょっとよからぬこと言おうとしちゃったから、あー危ない、ちょっとごめんなさい、今ちょっと飲み込み合わした。しかも全く崩れていないところがすごい。神様も不公平なことをするものだ。加山の代わりにお出迎えするつもりだったんだけど、ちょうど夕食の準備をしてて気がつかなかったの。ごめんなさいね。春子さんが夕食の準備？まさか夏美さんが死んだからまた元の鞘に戻ったなんて、収まったってことなん、収まったなんてとこなのかしら。いえ、こちらこそ勝手に上がり込んでしまって。ここから声が聞こえたものですから、ご挨拶をと思ったんですけど。春子さんは小さく首を横に振り、困ったような顔で微笑んだ。香山は今お祈りしているところなのよ。終わるまでは誰も中に入るなって釘を刺されてて。お祈りというより誰かを呪い殺そうとしているようだと思ったが、もちろんそんなことは口にしない。いやでもそれで呪い殺してってる可能性あるよね。え、もしかしてさ、香山さんが祈祷してるのって、実は祈祷とかそういう供養とかじゃなくて、呪いをかけてみんな呪いで死んでる？もしかしてそんなことある？そんな現実離れした話か？でも部屋の鍵を取るくらいなら大丈夫でしょうから。春子さんはそう言って張り紙のしてあるドアをそっと開け、私を中に招き入れた。これ祈祷じゃねえって、ただ叫んでるだけ。もう殺されてんじゃねえの、もう。なんなら一発もう殺されてんじゃないのこれ。どういう祈祷の仕方だよ。祈祷師なんだっけ、ケマルーア、ケマルーアヒコタだっけ。ケマルーアヒコタどういう教えをしたんだよ、加山さんに。ケマルーア連れてこいや、お前出てこいや、ケマルーア彦太。襖の奥の部屋からより一層盛大に加山さんの呪文が流れてくる。私たちの侵入には全く気づいていないようだった。ドアを入ってすぐのところに鍵を吊るした板がかけられている。春子さんはメモと鍵のタグを交互に見ながら、そのうちの一つを手に取り、私に渡してくれた。恵子さんは2号室、私の隣の部屋だけど、いいかしら。あの、部屋は決められてるんですか？そう、加山がね、どうしても決めた通りに使えって。でないと、お祈りに差し支えがあるとかなんとか。何かまずいかしら。あ、いえ、別に。私は思い切って気になることを聞いてみた。お、何聞くんだ。すごいワクワクドキドキのポーズじゃん。ワクワクドキドキのポーズして何聞くんだ、お前は。かなこと、三木本さんは？二人の部屋はどこなのだろう。隣り合わせになってもなんだか気まずいし、かといって離れすぎているのも具合が悪い。あの二人は、かなこちゃんが7号室。三木本さんが8号室ね。7号室と8号室？
私は心の中でその部屋番号を復唱した。自分の部屋は忘れても、この部屋番号だけは忘れちゃいけない。私がこんなところへわざわざ来たのも、あの二人に会ってちゃんと思いを伝えるためなのだ。二人に思いを伝えるの？みきもちゃんだけでよくない？けいこさん、申し訳ないのだけど、部屋に行って荷物を置いたら夕食の準備を手伝ってくれないかしら。一人じゃなかなかはかどらなくて。あ、はい、わかりました。じゃあ荷物置いてきますね。一瞬ぼんやりして返事が遅れてしまい、何でもない風を装おうとしてぎこちない笑顔を作ってしまう。こないだにもさ、加山さんウォンウォン言ってんでしょ、隣の部屋で。なんだこの状況は。私はなんだか居心地が悪くなって急いで2階へ上がった。途中お水をもらい忘れたことと、春子さんがどうしてここにいるのか聞き忘れたことに気がついて、すげえ重要な2つやり忘れてんじゃんお前。お水もうカラッカラでしょ。汗かいてここまで来て、スナック菓子をさ一袋さ玄関先でさボリボリ食い終わってさ。何やってんだよマジで稽古。まあどうでもいいか。いいんか。いや、まあいいか。お、まあ、水もトイレの水道で飲め。お前はもうそのぐらいでいいわ。2階の西側にある2号室に入り荷物を置く。部屋の中も全然変わっていなかった。1年前と同じ。ふと、もしかしたらかな子は来ないんじゃないかと不安になった。あんなことがあって、かな子は三木本さんと交際を始め、気がついたら私たちは疎遠になっていた。一方的に私は蚊帳の外に追い払われたのだ。多分2人とも私がここに来ることは加山さんから聞いているはず。まだかな子が私のことを敬遠しているなら、彼女は多分きっと私の前に姿を見せてはくれない。でも三木本さんが来るなら。また胸の奥にチクリとした痛みが走った。どうした？なんだなんだ、どうした？情緒不安定か。胃袋までもがキリキリと締め付けつけられるように痛めた。それあれじゃね、お前一袋スナック菓子一袋急いで食ったからじゃね。私はバッグを開き、お菓子の山をかき分けて、目当てのスナック菓子をまた食うんかお前は。また食うんか。お水飲め水。何もう食ってくる。食ってっぞ。おいストレスで食ってっぞ。またこれストレスを理由にしてお菓子食いたいだけのやつだろ。アルミの包装を破り、2、3個の塊を一度につまみ出す。次の瞬間には綺麗に胃袋、胃の中に収まっていた。その胃が痛かったんじゃないの？胃が痛かったんじゃなくて、食いたかっただけ？もうそれを理由にしただけ？なんでお菓子食いてたけど、もうなんでここ来たんだよ。そのペースですぐなくなっちゃうお菓子。マジで。ほんの少しだけ痛みが和らいだが、胃も心もまるで満たされなかった。やばいやばい、ストレスがやばい、稽古のストレスがやばいぞこれ。またあげるんか。マジで。再びバッグを広げ、スナック菓子をつかみ出して封を切る。これ3袋3袋目だぞこれ。あ、これなんだっけ、なんとか大将みたいなやつ作ってたろ。あれなんだっけ、なんかあったよね。こんなことは初めてだ。いや違うね、お前家でも絶対そうだから。こんなこと初めてじゃないだろう。いつもこうだろう、どうせ。何かにつけて、ああ、もうやだ、今日もうほんと嫌なことあった。上司がさ、もうなんか電話の持ち方がさ、可愛くないとか言われて、電話のなんか持ち方の親指の位置が気に入らないってさ、理不尽なこと言われたから、もうムカつくからスナック菓子食っちゃおう、みたいな。不安やストレスを感じたとき、お菓子を食べると心が落ち着いた。でも今私のとっておきの精神安定剤はその力を失ったみたいだ。もうお菓子食っても満たされないの？もうどうするじゃ、どうするよ。もっともっと食べなくちゃ。もっとお腹に収まるものを、お腹にたまるものを。ちょっと待って、ケイコさ、ちょっとやばくない？これなんか過食症みたいなところまで行ってない？大丈夫これ？ちょっと心配なんだけど。本気で心配になってきたわ。あー、チーズたっぷりのヘビークラストピザ、丼からはみ出すような天ぷらの乗ったアナゴ天丼、ふわふわ卵のオムライス、ドミグラスソースがけ、
黒豚ローストンカツ定食、ご飯とキャベツはおかわり自由、あんかけチャーハンに小籠包。これ食いたいだけだなこいつ。別に何のストレスも感じねえだろ本当は。ただ食いしん坊じゃん。ただの、はい、判明しました。稽古はただの食いしん坊です。これ多分ただの食いしん坊、これ絶対。それからそれから、骨付きカルビにロースにユッケに石焼きビビンバでしょ、ミルフィーユにガトーショコラにチョコレートフォンデュにブルーベリータルトにいちご大福に酒まんじゅう。さあ急にちょっと待って、ちょっと待って、あのミルフィーユ、ガトーショコラ、チョコレートフォンデュ、ブルーベリータルト、いちご大福までを許そう。急に最後酒まんじゅう急に酒まんじゅう持ってくる、渋いな、やるなこいつ。めくるめくイメージの本流に一瞬意識が遠くなる。偽りの幸福感の後に激しい空腹と絶望に襲われるお菓子食ってんのにもう想像力がすごすぎてお腹減っちゃったわこの人。ダメだ、本当に何か食べないと、とりあえずスナック菓子、うん、もっとガツンとくるものなんだこの選択肢はもうでもあれだよ、ちょっとスナック菓子もう3袋目食ってんじゃん。だからちょっとさ、もうそれじゃどうせ満足できないんだから、ガツンとくるものをちょっとハルコンとこ行ってなんかもらおう。もう、もっとガツンとくるもの、厨房に行けば冷凍物の何かがあるかもしれない。私はベッドから立ち上がり部屋を出た。鍵を閉め厨房を目指して駆け出そうとしてなんだこの転び方は。しかもお菓子持ってんじゃねえよ、今からガツンとしたもの食いに行くんだろう。お菓子はいらんだろう、持ってかなくていいだろう。なんで保険ちょっとかけとこうみたいな感じで持ってくんだよ。足がもつれて転びそうになる。転びそうになっただけでそれ転んでねえんだな。その後あれなんだな、転ばないんだな、その絵の後大丈夫なんだな。転ぶじゃないか、転ぶじゃないかうっかり落としそうなお菓子の袋を両手でキャッチ。じゃあ相手と一つ、お菓子食いながらなんか食いもありませんかつって厨房行くんかお前はあれあれだ、なんだっけ、暴れん坊なんとかみたいなポテチだったよね、あれなんか暴れん坊なんちゃらみたいな。もうどうしたのほんと稽古、しっかりしてマジで。稽古さん、そこのかぼちゃ3センチメートル角に面取りしてくれるかしら。あーもう急にどうしたのね、なんか食えたのね、食わしてもらえたのね。はい、わかりました。結局厨房に来たものの空腹を満たせたわけではなかった。春子さんから夕食の手伝いを頼まれていたことをすっかり忘れていたのだ。なんかさ、もう稽古は稽古で幸せだと思う。こうなんかこうなんか食べたい、お菓子食べたい、あーあれも食べたい、これも食べたい、わーボクボク、わーおいしい、満足、あでももうちょっと入るかも、あこれも食べちゃうみたいな、最後にうん甘いものは別腹よねつって、なんかパフェとか頼んじゃおうみたいな、そういう生活でしょその体型ってことは。だったらもう幸せだわ、もうみきもちゃんとかどうでもいいって、もうそのまま行きなよ。いつかその大体でもね、あのね、あのまさるくんが言わせてもらうとちょっとぼっちゃりした方がモテるんだよねきっと、そう思ってる。まさるくんはちょっとぼっちゃりしてはないから、だからモテないんだということにすれば納得がいくけども、ちょっとなんだろうな、稽古だけちょっとなんかな、この全然ちょっとこれ今までさ結構さ大変じゃんストーリー、なんかこう、なんか悲しいな苦しいな、殺されちゃったなみたいな、なんかさ稽古だけかけ離れててさ、まあ、これはこれで面白くてさ楽しいんだけどさ、どういう気持ちでやってっていいかまだちょっと見えてないよ。なんだか いけない、ここ最近ぼんやりしすぎている、空腹のせいで、うん、空腹のせいでないことは自分でもよくわかっているのだが、このすぞろな気持ちをなだめる手立てとして私は食べること以外に何も思いつかない。食べれば満足するかというと決してそうではないのに、それでもやっぱり食べてしまうのだ。もうちょっと病気すぎるかな、食べても食べても満足できないはちょっと良くないかな、そんな気はする。でもう一つさ、ちょっとまたちょっと関係ないこと、またお前関係ないこと話すんかって思われるかもしれないけど、なんかさ飯食った後にさ
なんか甘いものとかさ食う人いるじゃん、女子とか多いがちじゃん。なんか甘いものは別腹よねって言うじゃん。でもさ、まさるこ絶対別腹じゃないから、飯食ってお腹いっぱいだったら甘いもん食えないんだよな。甘いもん別に食いたいと思わなくない？そんなことないっすか？絶対別腹はないと思うんだけど。絶対だって胃は一つだけじゃん。だからさ、あのご飯食べてあーお腹いっぱいだってなった後にさ、甘いもんとか絶対食べれないし別にいらないなって思っちゃうんだけど、そんなことない？だから食べたいだけの理由なんじゃないかと思ってしまうんだが、ごめんなさい、またどうでもいいこと言っちゃった。あ、かぼちゃこれもうまそうとか言い出すんかな。包丁を握り直し、かぼちゃに歯を立てて、なんとも言えない気分になる。何？どういう気持ち？何？このまま生でも食えるんかなっていう気持ち？美味しそうで憎らしい。やっぱり美味しそうってなってる。これさ、これはこれでだんだんちょっとさ、稽古のこと狂気に見えてきたんだけど。ふと三木本さんの顔がかぼちゃに重なって見えた。いっそ人思いに。お待たせしました。包丁を押し込もうとした瞬間、後ろの方から声が聞こえてビクッとなった。ちょっと今さ、なんか危ないこと考えた、恵子。いっそ私のものにならないなら人思いに殺してしまってもみたいな感じじゃなかった今。ちょっと恵子、ちょっとダメだな、ちょっと良くないな、その考え。あ、マリちゃん、ごめんなさいね、来たばっかりなのにお手伝いさせちゃって。いえ、これくらいはやらせてもらわないと。あ、出た。振り返ると、マリちゃんだった。すらりとしていながら出るところは出ていて、とりわけ夏は眩しいほどに素敵に見える。男はみんなこの見た目に騙されるけど、私にはわかる。騙されるとかじゃないでしょ、見た目に。あ、なんだあいつは。彼女は男をもせあそんで捨てる魔性の女だ。どっからその情報を得たんだよ。しかもそんな噂ないだろう、一回も。トールさんもかわいそうに。やばい、稽古のね、そのひねくれ具合がちょっとやばい。もうお前痩せろ、一旦努力して痩せたらまた見える世界変わるから。あ、稽古ちゃん久しぶり。マリちゃんはこんな私にも明るく優しく振る舞ってくれるように見えるけど、心の底では軽蔑しきっていることがちゃんと目に現れている。お前どんだけひねくれちゃったんだよ、そんなことないって。稽古なんか可愛らしいよ、ちょっとついつい食べちゃうみたいな、そういう女の子の方が絶対そう思うな。私は、そんなことにも気づかないふりでにっこり笑う。鼻で笑って彼女の言葉を無視した。負けじと見下すような目で彼女を、睨み返した。ちょっと待って、鼻で笑って彼女こそこれひどくない？これひどいけどさ、負けじと見下すような目で彼女を睨み、これはよくない、これはね、睨むとかよくない。ちょっとでもこれやりたくなるな、大人の。これは A は大人の対応じゃん。ちょっとちょっとさ、稽古子供だからちょっとこうなっちゃうと思うんだ、本当の稽古は。多分大人の対応できないと思うんだ多分。私は鼻で笑って彼女の言葉を無視した。誰でも尻尾を振って自分と話したがると思ったら大間違いだ。これ完全にもう一人相撲だけどね、かなこの、あ、かなこじゃない、稽古の。春子さんが私たちを交互に見ていった。敏夫さんはまだいらしてないわ。かなこちゃんと三木本さんはさっきお目になったばかりよ。やっぱり来てくれたんだ。二人が来てくれたことで胸の中は嬉しさと切なさでごちゃごちゃだったが、とりあえずは無駄足にならずに済んだようだ。かなこちゃんはどうしたの？まりちゃんが私に向かって聞いてきた。私とかなこがいつも一緒にいるものと思えばこの質問も当然だろう。ああ、彼女気分が良くないらしくて2階で休んでるわ。私の代わりに春子さんが答えた。ふーん、そうなんだ。かなこ、船酔いでもしたのかしら、それとも私と顔合わせるのが嫌で部屋から出てこないのかしら。
今頃2階でかなこは三木本さんに解放されてるのかしら。ああ、またうじうじと考えてる。私またうじうじしてる。お菓子食べなきゃうじうじしてる。こんなことじゃ本人に会ったってまともに話なんてできやしない。私はブンブンと頭を振って余計な思考を、追い払い、かぼちゃの面取りに専念することにした。もう早よやれや。かぼちゃまでやっとらんかったんか。早よやれや。夕食に間に合うんじゃろが。ちゃんと手伝え。お、やってるやってる。おお、わけぎを、わけ、おお、すごいじゃん、うまいじゃん。かぼちゃの次はわけぎを刻むように頼まれた。煮たばめのわけぎを切り刻み始めたとき、マリちゃんが私に話しかけてきた。かなこちゃん、具合はどうかしら。さあ平気だと思うけど、私は固い笑顔で答えた。そんなことを気にしてどうするんですか。私は私を言葉になんだっけこれ、トゲか、トゲを含ませていったもうけいこ、けいこもう頑張れ。今回こうけいこの多分ストーリーはみきもっちゃんとあのかなこに対してどういう風にやっていくかっていうストーリー なのかもしれん。これ殺人起こらんかもしれんぞこれ。じゃあということでちょっと今回はこの辺にして、じゃあ次回この選択肢からやっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回お楽しみに。ゲームが上手になりたいな、もっとみんなに褒めてもらいたいから、コントローラー握る。でもいつもお母さんは似ていてばかりで、俺を